こんにちは。転売アカデミー堀秀夫です。警告、アマゾン複数アカウントの間違えた運営方法ということでですね、複数アカウントを運営する際の注意点、それからそのリスクについてお知らせします。このメールがね、私のところに来たメールなんですけど、アマゾンからメールが届きました。ね、アカウントを調べたところ、複数の出品者アカウントを持ちであることが判明いたしました。サイト表示名はこれとこれですと。一人一個に限定していただくように記載があります。先日こちらの件でお客様に出品アカウントを一つに限定をしていただくように警告を差し上げておりましたが、現在も複数アカウントを使用し出品されていることが判明しておりますということでね、届きました。ところがね、これ、複数アカウント、Amazon の許可をもらって実は運営してた複数アカウントでした。で、それとね、前回も警告したけど改善されないとなってますけど、警告は来てないという状態なんですね。実はこれ、以前、日本アマゾンでね、カタログ作成のできない大口アカウントというのがありまして、これは早くから FBA に取り組んだ、人はそうだったんですけど、私のアカウントもそのカタログ作成のできない大口アカウントだったと。で、ただね、すでに、大量の FBA 在庫があったために、新しいアカウントへの移管が大変困難だと、連絡してね、どうすりゃいいんだよと聞いたら、新しいアカウントを作ってくださいと、で、古いアカウントを閉じてくださいってことでね、荷物はそのまま移してくれるのかって言ったら、一回引き上げてもう一回入れ直してくれってことなんで、それはたまったもんじゃないねと、どうしようかなと思ってたところでですね、Amazon から、FBA もっといっぱい出せませんかという電話があってね、実は先日も、カタログ作れないんで、移さなきゃいけないし、どうしようかと思ったんだと。で、実は、妻がいるんで、妻でも1アカウント作るのは、問題ないのかって言ったらね、それなら問題ないですということで、早速もう1アカウント作ってもらって、おまけに特定ジャンルのね、許可とジャンコードなしでのカタログ作成も可能にしてもらいました。でね、一件落着ということで、カタログ作って販売してたら、先ほどの複数アカウントの警告が届きました。でね、そのいきさつ、Amazon がいいって言ってね、作ってるし別人ですよと、私は私と、もう一個は妻ですということをね、書いて送りました。そしたらね、そうですねと。で、調べたらね、前回の警告というのも、出してませんでした。ごめんなさいということで、一件落着したんですけど、これはね、たまたまそういうケースもあるのかなという程度に考えてたんですけど、実は先日、アメリカアマゾンでも似たようなケースがありました。実はね、何人かの方には届いたかと思うんですけど、アメリカアマゾンで、2個目のアカウント作ってね、そちらを専門店として運営しませんかという、日本アマゾンからアメリカアマゾンで2つ目のアカウントを作りませんかというね、メールが来ました。でね、じゃあ専門店化してやってみようかなと。で、ちょうどいいんでね、販売許可ももらってアカウントをまたこれも作りました。ところが今度アマゾンからですね、アメリカのアマゾンから複数アカウント使ってると、ね、早く1個にしないと両方削除するぞというメールが届きました。で、日本アマゾンの方にね、連絡したら、これ商品の重複がありますかと。それからね、入金口座同じじゃありませんかと。いうのを聞かれまして、商品の重複はあったしね、入金口座は一緒なんで、それを入金口座を分けて、ね、商品の重複を解消して、で、日本アマゾンからアメリカアマゾンに連絡してもらって、一件落着という形だったわけですね。で、これアマゾンは部門間をまたいだ連絡システムというものが、どうもうまく機能してないような感じですね。だからアマゾンが認めてたはずの複数アカウント上も、間違えて削除される危険があると。今回のやり取りもね、アメリカアマゾンもしかしたらね、英語が分かんなくて変な返事しちゃったりとか、あるいは、見落としてたらそのまま両方削除されてる危険もあったわけです。それと、具体的にですね、例えばよくあるパターンですけど、個人でアマゾン輸出を始めて、売上は10万ドルを超えてきたので、法人化をしたと。で、規約ではね、個人で1カウント、法人で1カウント持つことは問題ないんで、それぞれ別人格なんで問題ないんでですね、別アカウントを作ったと。
で、Amazon で問題ないんで、特に Amazon にね、バレないように偽装するということをしなかったときに、まあ、それぞれが1アカウントずつ持つのは問題ないんですけど、ただ、同じ商品をね、両方のアカウントで出品するっていうのはガイドラインに違反します。これやってる人多いですけど、最近厳しくなってきてますんでね、これで削除されちゃうとか、あるいは同じ IP アドレス、PC からね、当然アクセスしちゃいますんで、Amazon が認めてるっていうことならね、ただこれが原因で、サスペンドされちゃうと。で、そのままね、やり取りがどうした拍子かうまくいかず削除されちゃうとか。あともう一個がね、最近、まあ、いろんな、警告メールとかね、違反してませんかというメールが来ると思うんですけど、まあ、それが例えば3回違反するとアカウント削除になるあるルールがあったと。で、それぞれのアカウントで2回ずつ違反したところにですね、まあ、ある日、同じ IP、PC からで同じこれ人物じゃないかということでね、2たす2で4ということで一発アカウント削除と。まあ、こういった危険があります。で、アカウントね、複数作るにはどうするのかとか、バレないのにはどうするのかっていう、まあ、いろんな意見がありますけど、まあ、そもそもね、Amazon が認めてるって言った方法でも、この間違えて削除されちゃうと、ね、いうリスクとか、表面上のルールは違反してないけどね、実はまあ隠しルールというか、暗黙の了解というか、システムのアラートに引っかかって削除されちゃうってことがあるんで、もう完全に別人となるようにして運営するのがいいです。複数アカウントを作る場合はですね。まあ、そんなわけで、まあ、複数アカウントの運営方法については、また長くなるんで別な、記事をアップしますけど、まあ、この辺のことはですね、あんまり気にせず無頓着な方多いんですけど、これ、売上増えてきた時にね、削除されちゃうと非常に、ダメージが大きいんで、まあ、初めからきちんと対応した方がいいと。ね、で、アカウント、複数アカウントルールってのはこうなってますんで、まあ、初めてね、売上増えてきた時に、専門店化したいななんて言ってね、アカウントを作るときには、規約に反しなければ大丈夫とかね、いうことは考えずに、間違えて削除、あるいはね、見えないルールで削除というリスクもあるということを、考えて取り組んだ方がいいです。まあ、Amazon 室ね、販売力が強力なだけに、Amazon で売れなくなっちゃうと、他で売ったんじゃね、割に合わないと、売り切れないということも起こりますんで、アカウントは、万が一にも、なくならないように、まあ逆に言うと、なくなっても大丈夫なバックアップを取ってですね、販売することをお勧めします。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。こんにちは。転売王、堀秀夫です。今日はチャンネル登録のお知らせです。この動画の下にですね、チャンネル登録と書いてあるのは、赤い、この見た、のと同じ状態だったのね。まだこのチャンネル登録がされてません。ここをクリックして、チャンネル登録をしてください。新しい動画のお知らせが届くようになります。それから、この、下の部分にですね、リンクがあります。ここをクリックしてですね、メルマガ、メール、セミナーにご登録ください。Amazon 輸出のノウハウをお知らせしています。今年始まる予定のオーストラリア Amazon のですね、開始の予定、オーストラリアアマゾンに納品するためのサービスの案内なんかもさせていただきます。では、チャンネル登録とメールセミナー登録お待ちしてます。以上、転売アカデミー堀秀夫でした。